ですね、ホルモンをですね串に刺していきます。頑張るぞ。よいしょ。牛ホルモンとウインナーと手羽先、牛ホルモンとウインナーと手羽先、塩コショウ、これは塩コショウ、塩コショウ、かまどに行きますか。安いビールだよね。一応お酒やもんね。今日はですね、和牛ホルモンに手羽先にウインナー、皆さん自粛してますか。自粛してますか。とりあえず飲むか。とりあえず飲む。久しぶりに家で飲みます。キリンのど越し。確かに爽快やな。危ない。焼き鳥カツキンです。焼き鳥カツキン、よいしょ。焼き鳥カツキン始めるよ。始まってるし、もうやってるし、ホールもやってるよ。やってる。
うまい。和牛ホルモンを買っとってですね、一応昨日の夜湯通ししとったんですよ。で湯通しして冷蔵庫に直しとって、今日帰ってきて串に刺してタレをつけて今焼いてます。うまいに決まっとるやん。手羽先が焼けるまで時間がかかるんで、ちょうどいいさ。じっくり焼いたやつ、焼きすぎるとねカリカリになるので、焼きすぎ注意ですね。縮まっちゃったよ。全部置くよ。タレよし。今日は焼き鳥屋さんごっこです。よしよし。炭をもうちょっと追加しとくと、もういいかな。作業ズボンで拭くというね、ビッタリちゃんやんけ。心配せんでも火がつきますからね。好きなことできてますか今。千屋さんがなんかゴールデンウィーク明けになんか緩和されたからって言ってから、ちょっと営業開始するみたいな噂を聞いてます。よかったっすね。千屋さんがファイヤーしますもん。逃げろ。縮まっちゃったよ。これは大丈夫。これもう食べれる。
ビール持ってきます。もう一本飲みます。なんだ。ウインナーコン登場。なんか小さな幸せって感じですよね。夜も静かやし、やばいな。ウインナーすぐ焼けそうやな。すぐ焼けるんですよね。さあ、あんまり焼きすぎるとね、干からびるさ。ダメだ。なんでですかね。家で一人で飲むとやっぱ酔っちゃうんすね。なんかね。普段酔っ払ったりしないんですけどね。なんか一人飲みでって言ったらもう普段やったらこれ一本で寝てますもんね。素敵でしょ。この照りといいね。これも後でゆっくり食べます。お手手でこうやってね、熱いんで、皆さんに食べるシーンをお届けできないのが残念ですが、いいね。ゴールデンウィークあともう少しですね。終わっちゃいますよ。皆さんご存知のですね、100均の網です。この足がついてるやつですね。これ便利がいいんですよ。僕もいろんなものに使ってます。
使い切って捨ててます。これもあと洗って2、3回ですね。もう3回使ったら結構ボロボロになりますもんね。きれいにたわしで洗っただけじゃダメなんですよ。ちゃんと油を拭いとかんとサビ色なんですよ、これが。まあ金額的に安いもんですけどね。まあまあ結構使ってます。便利がいいですよね。今ほんとダイソーさんとかセリアさんとかでキャンプ用品とかね売ってますんで、なんかいろんなもんがもう自分の子供の頃にあったらなあとかね、そうなんですよね。僕が深瀬釣りした時なんかほんと浮き一つ買うのにも水中浮きを一つ買うにしてもまあ高かったんですよ。その頃の僕からするとね、ほんと今のね中古品とか山ほどありますけど安いね。本当に羨ましいですね。お金がないで駄菓子屋で買った魚釣りのセットみたいなのがあるんですよね。あれがもうまあ低価格で売ってて、それを駄菓子屋さんで買ってそれで釣りしてたりとか、僕の子供の頃ですよ。もうほんと子供の頃やけどもう40年前ぐらいですから、釣り人が捨てた道糸とかハリスとかを拾ってきて、それにまあ針とかも落ちとんですよね。もう昔ろくな釣り人がおらんやったんかもしれんけど、まあ、それを拾って岸壁から魚を釣ってね、餌とか自分で掘ってましたもんね。さすがにオキアミとかじゃないですよ。コケブっていうのですね。コケブ、水ケブ、あれを自分で掘ってそれでつけて、お金がない時なんかね発泡スチロールをくくりつけて浮きにしたりとかですね、お魚さんの形をした、なんていうんですかね、醤油差し、お魚さんの形をした醤油差し、あれを浮きにしたりとかですね、醤油差し、お弁当なんかに入ってるやつですよ。大波堤とか船着き場とかであんなんで遊んでたっすね。ハゼとか釣って、あとヒイラギっていうの、ガガナキっていうの分かるかな、なんて言うんだろう。釣り上げたらガーガーとかなんかこれぐらいのねちっちゃい魚なんですけど、ちょっとヌメヌメしたやつなんですけどね、あれ美味しいんですよ、炊いたら、ガガナキ美味しいっすよ。みんな知らないやろうな。あれもうほんと身離れがいいっていうかですね、こんなちっちゃい魚なんですけどね、あれめっちゃ美味しいです。じゃあちょっとまあ食べるシーンまではいきませんけど、ウインナーをしっかり焼けました。どうでしょうか。もうピントが合ってるのか合ってないかわからなくなったっす。そしたら皆さんちゃんと僕は夜を楽しんでですね、一人焼き鳥屋さんで楽しんで夜を過ごします。皆さんもなんか楽しいことを見つけてですね、本読んだりとか映画見たりとか
こんなことしたりとかあんなことしたりとかですね、若い子は何しようかな。いいな若い子は。濃厚接触してるから、濃厚接触。なんだ、酔ってると下ネタに行きそうなんで、お酒飲んでるからですね、変なこと言ってしまいそうなんで、多分編集してる時はシラフなんでですね、お酒飲んで編集なんかしないんで、お酒を飲んでない編集する時に全てカットしてます。さあ、そしたら皆さん、ゴールデンウィークもあとわずか、自粛中でどこも行くとこないでしょうけど、素敵にね、時間を使ってくださいね。そしたらまたここで会いましょう。お疲れ様でした。